はい、コナンです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。本日アプリの更新がありました。そして次のイベントのね情報も入ってきました。内容についてはリーク情報を元にしたコナンの予想になります。次のイベントもちろんあります。新型コロナウイルスなんかに負けてられません。期間はですね3月1日日曜日から3月15日日曜日までということで、もうサムネを見てわかる通りおはじきバトルと。昨日ですね安倍総理から発表があって、まあ、急遽ね冬休みが伸びたということで1ヶ月ぐらい丸々もうほとんどの学校が多分3月丸々休みじゃないかなと思います。なのでプニプニやりまくりですよ。今回妖怪大辞典の追加は9体ということで、今回も大量に新プニ追加されています。ランク Z が2体、そして SSS ランクが3体ということで、また今回もかなりランクが高い。ランク Z はですね不思議族のワイルドボーイ、ランク Z 薄ら影のミストシャドウ、 SSS ランク不思議族ゴロミ、まあその他ねざーっと妖怪出てきますけども、ちょっと詳しく見ていきたいなと思います。ミストシャドウですね、ランク Z の薄ら影族、入手方法は隠しステージの強敵枠、これね半端なく強敵枠です。まあ今回の暴走ヌラリヒョン、まあそんなイメージでいいかと思います。必殺技はスーパーフィーバー、特殊能力はもちろん獲得 Y ポイントアップ、これねまああとゆっくり話しますけども、第8話 N との遭遇君は UFO を見たかで出てきました。これはねもう僕すっごい欲しいキャラなんで、これがプニで登場したということは OK です。獅子王ランク SSS の豪傑族、入手方法はガチャになります。必殺技は範囲消し、特殊能力はもちろんおはじき特攻ですね。こちらちょっと複雑なんですけども、このライドメラがですね獅子黒カズマと合体してですね妖怪ヒーローの獅子王になるという合成か。ゴロミ SSS ランクの不思議族、入手方法はガチャから、特殊能力はおはじき特攻です。かわいいよね、なんかコマミに若干似てますけども、いや違います、どうなんだゴロミ、僕はねコマミ持っていないんでゴロミはゲットしたい。女王花子、まあトイレの花子さんなんですけども、やはり予想通り来ましたよ。やはりこれはね外せないよね、絶対に外せない。ランク SS ランクの薄ら影族、入手方法はガチャからか、いや交換かもしれない、 Y ポイント交換か、もちろんおはじき特攻あるでしょ。ワイルドボーイランク Z 不思議族、入手方法はガチャから、必殺技はタップでデカプニー、これねアニメ見ている方は知っていると思いますけども、むっちゃかっこいいよねこの猫、これがやはりランク Z で出てくる、欲しいね。トイレの花子さん、シャドウサイド、ランクは A ですね、種族は薄ら影族、入手方法はガチャ、いやガチャじゃないな、これはおそらくマップ隠しステージだと思います。特殊能力は特にありません、特にないんだけど、花子さんって言ったらさもう人気のキャラの一つなんで絶対に抑えたい。獅子黒カズマランク SS ランクの豪傑族、入手方法はガチャか、いや Y ポイント交換か、謎です。やはり獅子王をゲットしたら獅子黒カズマも欲しくなる。ライドメラはどこ行った。ビッグブラック、こちらおはじきバトルで出てきます。ランクは SSS、 種族は薄ら影族ですね、入手方法は Y ポイント交換だと思われます。必殺技は範囲消し、ちょっと顔が怖いぞ。ブラックアーミー、おはじきの強敵として出てきます。もう強敵にはふさわしい、もう顔がさ強敵だから。ランクは SSS ランク、種族は薄ら影族、入手方法はおはじき報酬になります。今回もレベル7じゃ終わらない、レベル8、いやレベル9まであるかもしれません。必殺技は範囲消し、特殊能力は隠しステージの強敵ミストシャドウに対して特攻です。なのでまあイベント始まったらまずおはじきやって、特殊能力持ちキャラゲットして、でおはじきのねレベルもさ7じゃ終わりませんよ、8とか9とかをやることによって強敵のさ力が封印できるから、どっかで聞いたようなストーリーじゃねえか。今回のイベントなんですけども、舞台はもちろん Y 学園、教室
Y 学園、 Y サークル広場とね、もうアニメそのまま。さ、イベント形式は一体何なのか、もうさっきからね言っちゃってますけども、一応再確認しておきましょう。おはじきバトルです。久々のおはじきバトル、あの暴走閻魔以来、考えてみたらそんなに久しぶりでもないんですけども、やっぱりみんな大好きおはじきバトル、気まぐれゲートではありません。今回のおはじきバトルなんですけども、相手はビッグブラックですね。こちらマップをね進めていくと、まあ、確率でね出現してきます。HP 的にはね今までと全く一緒ですね。レベル50まであって、まあ、レベル40まではダーッと増えていって、まあ、そこから緩やかに増えていって、レベル50で HP が 33,950 っていうね、むっちゃやばいよね。もう倒せません。これはねもう特殊能力持ちキャラがなかったら倒せません。グラフで書くとこんな感じだから、もうレベル35あたりからもうむっちゃ苦しくなる、もう登れねえっていう感じになってきますよ。ガチャからね特殊能力持ちキャラを引いて、まあ、行くか、もしくはさおはじきだからさフレンドのお助けがあるんだよね。ここワンチャンあるよ。そして強敵はですねブラックアーミーですね。 HP はですね、まあ以前のね強敵がねHP がレベル7で 356,600 だったり、レベル7で 279,550 だったりしたわけなんですけども、もちろん今回も過去最大級の30万超えできます。だからこれ見るとさ、レベル6、7、いや5からもう辛いよね。グラフで書くとこんな感じ、もうやばいよね。6、7でもう垂直だからね。そっからさ、まあ、HP は変わらないんだけど8、9とね続いていくわけですよ。今回のね課金要素なんですけども、おなじみの元気ドリンクです。 Y ポイント交換が7本、お助けパワーが1本、勝利後のご褒美は無制限、しかしあまり出ません。不具合、おそらくね今回もねたくさんあると思います。でもねお詫びなんてありませんよ。だから合計8本プラス課金でですねやるということで、今回はやっぱり若干のね課金は必要になるかなと思います。今回のね舞台となる妖怪学園 Y、 テレビアニメと連動なんですけども、今回出てくるねエピソードちょっとね確認しておきましょうか。やはり予想通り今回のメインとなるのは第8話、 N との遭遇、君は UFO を見たか、脚本日野明弘ということで、あのレベル5の日野社長自ら脚本を作ったこの第8話 N との遭遇、君は UFO を見たか、陣平たち YSP クラブが近頃の活躍でクラブ支持率ナンバーワンにランクアップ。陣平たちは Y 学園最大級の謎 Y サークルに挑もうとしていた。それは学園の建設中に突如出現した謎の建物、取り壊そうとしても頑丈すぎて壊せなかったらしい。 Y サークルももろにさ来てんじゃん。そしてワイルドボーイ、ゴロミ、ミストシャドウ、もうメインキャラがねプニプニでも出てきますよ。ゴロミなんですけども、全身が金髪の猫型の妖怪でゴーグルを着用し、尻尾には拳銃を持っている。 Y 学園建設の時に発掘された Y サークルに七不思議の妖怪メダルをセットしたことで復活した。メダルの力で陣平はガンマンタイプのヒーロー、ワイルドボーイになれる。合成か？いやマジアイテム合成ありうるよね。ミストシャドウ、霧影ランとエイリアンウォッチに Y メダルを挿入することでミストシャドウに変身する。ワールドボーイ同様宇宙人に攻撃が通用する。宇宙人に攻撃が通用する、もろにミストシャドウ特攻じゃねえか。第7話、花子漏らしたらダメリアの女王、最後の一つはトイレの花子さんだ。早速居場所を調べていたところ、一人でトイレに行ったマタロウの悲鳴が響き渡る。陣平たちが男子トイレに駆けつけると、マタロウが便器の中から出てきた竜巻に吸い込まれてしまった。花子さんの仕業だと考えていた陣平たちは花子さんがいるという古い校舎に続く道を進んでいく。すると大きな門が出現し、ようこそ漏らしたらダメリアへという声が聞こえてきて、なんかこのさお姉さんになった花子さんむっちゃセクシーじゃねえか。いいんじゃないの、欲しいよね。
もちろんキャラクターボイスはオリジナルか。この花子さんなんですけども、オリジナルの花子さんはもう何年も前にね、妖怪ウォッチプニプニで登場してきました。各地ステージのむっちゃ強い無理ゲー枠で登場してきました。今回ももしかしたら無理ゲー枠かもしれません。そして以前のね、妖怪学園 Y 映画連動イベントでもあったように、各地ステージでね、激ムズとして強敵が出てくる、そしてさらに地獄ムズパターンも出てくるんじゃないかと思われます。なので今回はボリュームが多いよね。おはじきバトルあり、強敵あり、だからもう2倍だよ、丸々2倍。さあ皆さんはね、次のイベントどんなイベントになると思いますでしょうか。コメント欄で教えてください。やべえ、また喋りすぎてしまいました。